はい、ドラキーです。 KOF98 アルティメットオンラインマッチ実況やっていきましょう。なんか冒頭にラッパーがいましたね。気のせいかな。いや、あのね、結構配信者の方冒頭でね、面白いこと言ってるなと思って、まあ、それに比べて僕何も言ってないのでね、ちょっとね、自分で見てしょうもないやつやなって思ったので、まあ、これからなんかやっていこうかなって思いました。それだけです。はい、で今回ですね、まあ以前動画上げた時にコメントでサーバーアリーナとか KOF の戦いもね見てみたいですっていうのを言う、まあ、コメントがあったので、今回サーバーアリーナでもね行こうかなって思います。でねサーバーアリーナちょっと押しますね。違うこれじゃない、サーバーアリーナ。今基本的に僕ね消化これ万能破片取れるとこまでね消化は普段しないんですが、今ダイヤね貯めているので、まあ、普段してないですね。なのでこの3回だけ、無料の3回だけやってるって感じです。でベテラン1にね、次今ダイヤ3なんですけど、ベテラン1のランクアップの挑戦になんとねエリタンさんがいるんですよ。今一番左見てください。で、まあ、今回エリタンさんにね、まあ、挑もうと思ってます。ただエリタンさんね、ちょっとね、何日間か、2週間ぐらいかな、休業してたんですね。で、まあその間、戦闘力はあんまり上がってなかったので、で今は先制値僕が追い抜いた感じですね。前まで先制値負けてたんですけどね、まあ、エリタンさんにこう挑もうと思いました。で、まあチームだけちょっと言っていきましょうか。僕の、まあ2軍ですね、1チーム目2軍。2軍というか、一応12人に分けて、はい、配慮しているのでこんな感じなんですが、1チーム目が創生の亀ですね。オロチヤシロ、マキシマ、ハオマル、でレオナ、ヒウキョウさんとイグニス、創生亀でやってます。で2チーム目、これがまあ本戦ですね。本能、カメパ、ゼロ、ネームレス、アッシュで、ミスターからってゲーニッツ、本能よりですね。で、対するエリタンさんは1チーム目は暴走シコンパですね。ゼロ、ギース、覚醒レオナ、K ダッシュ、でテリー2003と暴走より。で2チーム目が、暴力パですね。陣はないです。暴力で支配してきます。オメガルアール、マガキ、ムカイ、クリザリッド、イグニス、アーデルハイドですね。うん。って感じなので、ここに挑もうかなって思ってます。でも早速行ってみましょうか。これガチ勝負なんでね、ただ1回だけ僕買ったことあるんですよ、このサーバーアリーナ。以前ねちょっと挑戦した時に買ったので、まあ、今回もね勝てる可能性はありますのでね、どうなるかっていうのを、見ていただきたいと思います。結構最近の戦いで言うと、まあ僕の戦いを結構あんまりね最近は流しなかったので、久しぶりにじゃあ僕の本能亀の、あ、本能亀じゃなくて亀パのね、戦いっていうのを見ていただこうかなと思いました。じゃあ行きましょう。ガチ勝負なんでね、これも、1回しかやらないですよ、まあ、勝っても負けても、その動画をアップします。じゃあ行きます。挑戦押しました。あ、はい、先制取ってるのでね、先制取ってるので、僕の最初1チーム目が出てきますね。創生カメパです。さあ動画内でいいとこを見せれるのか、ドラキスタート。おー、いきなりめまい入りましたね。でエリタンさん、状態異常解除できるキャラはいないので、めまいはこれは結構大きいな。うん、マックスレイジングストームから、必殺は打ってこないですね。そうですね、トラパなんで打ってこない。あ、暴走は、あれ暴走打ってこなかったかな。今なんでやろ、旋風烈山見てなかったかな。ちょっとすいません、旋風烈山までは見えなかった。でストライカーマリーが出てきて、マックス V スラッシャーは53万。右京さん来ます。ささめゆき、あ、ロバートですね。マックス、ささめゆき、S マックス、おお、クリティカル出てる、180万、なかなかでしょう。やっぱね、追加ダメージがあるのでね、そこが強いんですよ、京さん。で、レオーナ、クリティカル、京さん、ガードされて、イグニスもガード、S マックス、来ますね、減りますね、やっぱガードしてますよ、今のハオマル。それでもあんだけ減った。ヒートダイブも S マックス、で、前が出てきて、あー、パーストリーム、これはクリティカル出るとかなり、あー、やばい、これはやばい、あー周りのキャラを蹴散らしていきますね。おお、2発目
マジか、うおお強いな。でもテリーはね、エリタンさん1軍なので、まあ、このテリーをやっつけるとね、次の2軍の2軍は結構楽かなと思います。うん、さあここでどうなるか。今度は、スキル出てますね。怒り下げてチェーンドライブ来ましたよ。クリティカルは出たけどあんまり減らなかった。うん、でテリーは、通常攻撃、暴走はスキルが出るがネームレスは回復しますね。アテナが、回復していきます。 S マックス、うん、24万あんまり減らない。で上東で怒りを下げてアッシュでバフを消しながら一列は倒しました。うん、マックスリューコラム、これはゼロゼロじゃない、暴走はやっつけれる。でマックスはない、ヤタガラス。おテリーは倒せそうかな。ここでテリー倒すと、まあ、ほぼ5分、体力では5分ですね。ただあの先行取られているので向こうに、こうなると S マークスビーズディストラクションで、アテナもね1回出てきましたのであと1回しか使えないってなるのを考えるとちょっと不利かな。やっぱりあー来ましたよ、ファントムスヒア。うおー、あーやばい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 、これはやばい、混乱困惑2体入ってますね。 S マークス石化は、おーやめてやめてやめて、なんとか耐えた。石化してますねミスター空手。アッシュ耐えて、うわめまいまでした、耐えてアッシュ耐えて、アッシュだけはよし、なんとか耐えた。3キロット。これはクリザー倒しておきたい。あー、レオナストライカーいないのか。うわー、スキル誰も出ない。こんなことありますかスキルが出ない。ちょっとセミがうるさいな。セミどこで泣いてんねん、これ。油ゼミですね。あ、ビーズディス、あー、これはやばいぞ。やばいぞ、やばいぞ。本能が早くも死んでしまいそう。うわー、おろち、あ、本能、見てください。足元だけ見えてますよ。これはオートアッシュもアッシュも寝そべっている。さすが現実、もうネームレス固い、ネームレス縦が出まくってる、縦が出まくってる、縦が出まくってる。なんとか耐えた。これは起死回生あるのか。起死回生ありますよ。アテナが出てきて全員必殺は溜まってます。ゼロが来ます。極差、極差エンジン、うーん極差エンジンかな、ちょっとわからない。でネームレス輪行、サードだ、ガードされてる。64万ダメージ、3キロットで、これクリザは倒したでしょうね。うん、リューコランボは、あ、そこじゃない、一番行ったらあかんとこに来ましたね。まだ気に入ってほしかったな。ヤタガラスで、なんとか向井は倒すが魔像になってしまう、うん、まだか。マガキこれまたたまりますよね、この叩かれ方やったら。最後ほんのよりスキル出てくれたらねよかったんですけどね。あ、オメガルガル飛んでくる、これは非常にピンチ。ストライカーね、失強、もう復活してるのでバフは発生しないですね。アッシュがやられてしまう。空手は戦技発動してますがタコ殴りにされてしまう。ファイナルフラッシュ、うん、これは戦技なる前に死亡するパターンなのか。ああなるほど、せめてあのせめてイグニスのねあれ見たかったですよね、 S マックス。あとやっぱ向井の石像ぶっ放すやつもね、石像じゃない、なんか石ぶっ放す技も見たかったけど、まあ仕方ないですね。この間まぐれで買ったんやけどな、惜しかったですね。惜しくないか結構一方的でしたねって感じで、まあいつかはエリタンさんにね活動画を上げたいと思います。うん、では今回ねこんな感じで終わろうと思います。で、まあサーバーアリーナとか KOF もどんどんできればね配信していくので、今後も2軍の方もね余裕があれば育てていきたいと思いますね。はい、ではご視聴ありがとうございました。